にちは。前回河原毛地獄に行って河原毛大滝湯が分からず断念しましたが、おやすきょう大奮闘に行って調べ直してやっとこそ見つけました。今日はその大迫力の露天風呂河原毛大滝湯をお送りします。いやー、ここ見つけるのかなり苦労しました。ここまでの道もすれ違いができないほどの細い道が長く続きます。あまりに長くて大丈夫かなと思うくらいです。そもそもの地獄と大湯滝は別物と考えた方が良いです。河原地獄の一角にあると思っていたんですが、その地獄が半端なく広すぎる。登山で山一つ越える気なければ河原毛地獄入り口からこの大滝湯まで行くことはできません。カーナビで先ほどの地図は出ず、 Google マップで河原毛大滝湯と調べ、一番近いパーキングに向かうと良いです。そこの駐車場から15分らしいですが、なかなかの山道です。滝の音が聞こえると思ったら着きました。見た感じ普通に滝と川です。奥にのれんが見えたので行ってみます。お、やっぱり脱衣所だ。湯あめに着替えてとりあえず川へ。結構あったかい。使っちゃいますよ。お、いい湯、温泉だー。すっごい。ちょっと滝の方にも行ってみましょう。川の温度は40度くらいでちょうどいい心地よさです。川の中はヌメヌメすることもなく、水遊びで行く川が水でなく温泉になったっていう感じです。川遊び同様、岩でゴツゴツしているからサンダル持ってきたらよかった。滝自体が熱いのかなと思ったけど、近づいても温度はそれほど変わりません。ちょうど良い温度で上から落ちているようです。ちょっとあれやってみますかね。あれですよ、あれ。3、2、1、存分に楽しんだので次の温泉に行きたいと思います。次は栗駒山登山口近くにある須川高原温泉です。こちらも秘湯なんです。栗駒山登山後も便利ですし、近くにはキャンプ場もたくさんあります。私はいろいろ行った後なので結構遅くに来たんですが、遅くまで空いていて便利です。入浴の受付でついさっき
駐車場でクマが出たのこと。自然あふれていますね。そろそろ終わりの時間なので、サクッと受付をして入りましょう。お、すごい綺麗ですね。ここは全国でも珍しい緑番線なんです。宿泊もあり、他に蒸し風呂などいくつか温泉があります。山を登らなくても温泉が湧き出るところが見れたり、トレッキングもでき楽しそうです。では最後に今夜も宿泊費を浮かせるために無料キャンプ場宿泊です。新湯野営場ってところに泊まります。こんな感じでテントを張る場所が作られてるんですよね。無料なんて信じられない。ここで受付です。到着が遅かったので受付の方はいらっしゃいませんでしたが、暗くなってから後でやってきました。無料は無料なんですが、協力ということで薪を買ってほしかったようです。あまり強く強調されてなかったので、前回使った薪を余らせてきてしまったので買いませんでしたが、とっても買ってほしそうでした。テントをするとなると雨なんですよね。さっきの須川温泉から土砂降りです。めちゃくちゃ降っては止んでを繰り返しています。仏沢公園キャンプ場に続き、また貸し切りのようです。テントもすごく張りやすそうです。奥に見えるのがトイレです。ではトイレ紹介をします。広さは小さいですが、無料と考えれば全然 OK です。綺麗なので十分使えます。水は炊事場はこんな感じ。今日は川原毛地獄の方からやってきたので、宮城県のスーパーに寄りました。宮城だからか海鮮物も充実していて、なんとジビエとかも置いていました。前回お送りした川原毛地獄から続き、川原湯大湯滝、めちゃくちゃ面白かったですね。川原湯大湯滝の入浴のベストシーズンは7月から9月なんですが、今時期だと紅葉も楽しめそうです。いやー、やっぱり東北は奥深い。まだまだ行くところがあります。次回東北編の続きは鳴子温泉湯巡りです。こちらも温泉好きは必見ですよ。見逃しないよう登録してくださいね。次回は火曜20時。ここが東京？日原鍾乳洞です。そろそろ秋ですが、まだ暑い日続いているので涼しさをお届けします。ご視聴ありがとうございました。次回の動画もお楽しみに。ここです。ここをポチッとお願いします。できましたか？ここです。していただけた方ありがとうございます。またお会いできるのを楽しみにしています。